その途中女は私が屋敷へ出入りするのをこれまでたびたび見ていて、好きになったと言います。私はあなたを夫に持ちたい。あなたは私が嫌いでなければお互いに幸福になれます。大層綺麗な女だと思いました。女はにっこりして私の手首を握って、どうしたわけか。その女の手に触られると私は赤ん坊よりも育児なくなりました。夢の中で走ろうとしても手も足も動かせない時のような気がいたしました。